さあ全部あるようです。切れチェック。はい、全部売ってます。はい、このシャベル販売機で当てましょう。今日こそ9月のこのなっちゃんたまに。じゃあ行きます。大当たり予告みたいな。これ確変入ってます。確変ですよ。いきます。まだなる。ずっとなってますこれ。あ、そうなの。当たる。あ、ちょっといつもより長かった。広角入ってる、広角。広角入ってます。はい。はい。思いっきり外れ。じゃあいただきます。まだなっとる。終わった。何やったんやろ。広角何やったんやろ。